はい、皆さんこんばんは、ルシファーです。皆さんこんばんは、姉さんです。ってことでね、姉さんがお送りするワンピース海賊無双4、前から続きからやっていきたいと思います。はい、海の選手、空誰ノースブルーの出身者が集結。絵巻物、あれあれあれ、ジェルマが出てくる話。ああ、覚えてないわ。そんなちゃんとは本編でもしてない。そんな絵本があったっていう話。じゃあカイドウさん、世界最高の戦争を始めようぜ。今日は運気がいい。うるせえよ、ジョナルト。見えないんだよ。ねえよ。クレイジがいる。ああ、神ね。ゼミの神ね。いや、わかるんだ。これは2時だ。3時じゃねえ。そっしゃい。そんなぐるぐる巻いて。キンエム、よいしょ。その程度でよく俺に挑もうと思った。俺の四皇、悔しと肩を並べる大海賊かい。そうね、いたね。とりあえず神寝ろ。ないないない、バフラモットやつらか。え、なんでお前そっち行っちゃうの、バカ。バタ足も覚悟が必要なようね。お前ら邪魔だて。もう邪魔。俺に任せろ。全員まとめて。あ、終わった。神やった。うん。ゼミの神やったよ、ちゃんと。絶対忘れへんってか。濃いんだよ。恨むなら良い自分を恨め。同じことしか言えねえのか、バカ野郎。お前らこんなとこで何やってんだ。サンジボーやったり。じゃあ、あっちの本当に別人。はい、はい、演技終わった。お前、あの出来損ないよりまともに戦えるんだろ。それであらかた言ったんじゃないの。なんだこいつら、ふざけた格好しやがって。なんだ俺たちが。ランキー、何人気一家だか分かって言ってやがんのか。おいおい、かわいい部下たち何しやがる。こちらとは死んどきゃ一緒と決めてんだよ。スーパー出した野郎だな。始めようぜ、男同士の決闘。なんかお前ビッグファザーとかなってくれや。ちっちゃいね、狙うんだ。情けねえ、ここまでだ。フランキーが戦力にもならない。お前に任せりゃ問題ねえ。邪魔な、すまん、
拙者はここまでだ。なんで？ベッチは？今ベッチじゃなくてフランキー巻き込んでフランキーが死んだ。お前の強さはベッチ味方になった。覆す。チョッパー？やめとこう。めんどくさいな。俺が治療してやるからな。たく。リーダー俺が退社しやがって。おお強えじゃねえかよ。誰に言ってんの、はい、カイドウさんだ。大丈夫か。麦わら作戦は俺が考える。おめえは指示通り動け。よいしょ。それだけでいい。建物が邪魔だ。誰？この戦い、決して負けは許さん。ちょっぱ。よいしょ。ちょっぱやった。記事いるじゃん。リフターズと対戦だ。俺の四皇は目足と肩を並べる大海賊かい。やれやれ。いや気配が狂ったな。この壁際での見え、大目で見極める。かかってこい。はい、カイドウさん強い。勝ったぞ。次は宴だ。まあもちろん S でクリアです。ベチとホーキンス上がった。いやいいって。ベチのカイズがいらないって。ホーキンスのカイズいらないって。使ったことないわ。あ、よかったよかった、もらえて。あれは確定だよ。そうなんです。うん、確定もらえる。そう、一周目は。へえ。あれでメダルを集めたりしないと、あの出ないキャラがあると。へえ。何種類以上のメダルで解禁っていう。ああ、シャンクスとかそうじゃなかった。シャンクスはステージだね。はい、ということで今回はこの辺で締めていただいて。はい、次これやな。え？地獄のお茶会。じゃかいるか。だってこれしたら、それ行かないと出てこないのか。また新しい話が出てくるんじゃない。はい、まあ、これはこれいるんじゃん。あ、正義いるね。でこれした後の地獄のお茶会かかな。まあまあ順番はどっちでもいいんですけど。赤犬の技が増えるじゃん。技増えた。まあ赤犬の技なんかほとんど漫画でもアニメでも出てないですからね。そうやな。うん、もともとでもまあ赤犬のメダル手に入るやん。うん、まあまあいいよ、赤犬のメダルは必要だから。よし、はい、はい、では今回の動画少しでも面白いと思ったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。あとですね、ゼニーの方がやっております地球防衛軍 4.1 並びにアンチャーデッド、私の方がまだやってるかどうかわからないドラゴンボール Z カカロット、で私とゼニーの方がやっておりますデーモンズゲリラライブ、こちらの方ね現在バイオハザード1の方進行しておりますんでよろしくお願いいたします。はい、お願いします。はい、現地からは以上です。はい、ありがとうございます。では今回はこの辺で終わりたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。